今回は宝島社が発売するムック本ご紹介します。ロッテのガーナミルクチョコレートのマルチポーチになります。お値段は2178円税込みです。全国の書店もしくは宝島社の通販サイト宝島チャンネルでお買い求めいただけます。カラーバリエーションはレッドとブラックで、私はレッドを購入しました。形状は長方形ですね。で、上側面にちょっとした持ち手がついています。ちょっと何か持ち運びたいと思った時のキャリーケースにも、キャリーケースとかキャリーバッグにもなりそうですね。で、表の部分はガーナチョコレートの箱のデザインとほとんど同じかなと思うんですけど、一番上の段に小さい文字でロッテ、そして上から2番目にガーナと書かれてあります。で、上から3番目に筆記体で、ミルクチョコレートと書かれてあるように見えるんですけど、はい、そうです、はい、当たりみたいです。はい、で、一番下はですね、多分チョコレートの中身かなが、描かれてあって、でそのチョコレートの中身はですね、一番下の右側に、書かれてあって、でその一番下の左側に金色に反射して、光って見える窓のような部分があって、その窓のようなところが触るとツルツルしていますね。で、その窓のところ以外のところはおそらく合皮が使われていて、触るとこうツヤツヤスベスベしていますね。で、文字のところで感じたことがありまして、お店で売られているガーナチョコレートはガーナというところが文字のところ触ってわかるような、作りになっているんですけれども、このポーチはそれがなくってフラットになっているんですね。なので、ガーナという文字だけでも触ってわかるような雰囲気だったら楽しめたかなと思います。でも文字を見ても楽しめますね。で、ダブルジップになっていまして、この字型のファスナーになっています。引き手のところこれなんか何色なんだろう、赤ですね。なんかポーチと、同じ色みたいです。で、引き手のところにですね、何か指で触って分かるように小さく文字が書かれているような感じです。はい、ではファスナー開けてみましょう。この字型ですので、ですね、今日は、ロッテではないんですけど日清の、チキンラーメンのひよこさんがゲストで来てくれています。はい、ひよこさん、はい、中をね覗いてますね、ひよこさん。では、中、文字が書かれてあるのは、書かれてあるところはフラップの部分にあたるんですけれども、フラップの部分は、メッシュポケットが左からポケットティッシュが入るぐらいのサイズ感のポケットが1つで、中央の部分、左から2番目にも、私はマスクミンティアを入れてるんですけれども、マスクミンティア、ミンティアかなが入るぐらいの、メッシュポケット、計メッシュポケットが2つついています。で、右側がメッシュポケットではないんですけれども、ペンホルダーが3つついています。で、ボールペンを入れていますね。で、ポケットのさらに内側は、お薬を入れています。袋状になっている、お薬ですね。ひよこさん覗いてますね。で、他にはバンドエイドとか、あとはポケットティッシュぐらいのサイズの、除菌ティッシュとか、そういった、除菌グッズ、あと、マスクも入るかな、除菌グッズ入りそうですね。はい、というのがフラップの部分の裏側ですね。ポケットになっていまして、でメイン収納の部分は
スケジュール手帳、これなんだろう、 B5 サイズって言ったらいいのかな、ダンボの手帳を1冊入れています。で他にひよこさんも、ひよこさんはちょっと入らないですよね、ちょっとはみ出ちゃうけど、空いてる分にはね入りますよね。で他に入れられそうなのは、そうですね、スマートフォン、あとは何だろうな、まあ厚みはないけれども、まあ、領収書とか、あとはそうですね、お薬手帳とか、そういったものも入りそうですね。はい。で、メイン収納の部分ですとか、メッシュポケット以外の部分はシャカシャカした感じの素材ですね。はい。というのが、ガーナチョコレートの、マルチポーチブックのご紹介でした。今月はですね、宝島社結構面白い、まあ、ユニークなものを出していて、新宿中村屋公認の肉まんそっくりポーチブックですとか、あとはピノアイスクリームですね、ピノの45周年の、ポーチブック、あとはあクッキーのオレオの、クッキー型ポーチブックなどお菓子にまつわる、ポーチブックいくつか出しています。書店で、大きい本屋さんでしたら見ることができると思いますので、ご興味のある方はぜひチェックされてみてください。はい、以上で、ガーナチョコレートポーチブックのご紹介を終わります。ありがとうございました。うさちゃんでした。